はい、皆さんこんにちは。 DIY チャレンジのヒデです。今日はですね、こちら200系のハイエースに、ユピテルさんのドライブレコーダー、こちらをですね、取り付け、したいと思います。正直ですね、今Amazon さんとか通販さんでもなかなかですね、即納で、届く、ものがないもんですから、某、量販店さんにですね行きましたら大量にありましたのでね、実はちょっと今回はAmazon さんでなく、某量販店さんにですね購入いたしました。そこでですね、ちょっと工賃表を見てびっくりしたのがですね、普段はこれシガライターで撮るんですけれども、シガライターに挿してちょっと配線隠すだけで3000円で、ステレオ裏からですね ACC 電源から電源取ったら5000円とかですね、結構暴利といいますかですね、かなり高価な工賃を取るということでですね、もうもちろん物だけ買ってきて、DIY でですね、電源はステレオ裏から取りたいなと思っております。それではですね、ちょっとこちらのステレオの裏から電源取ることと配線を、ね、隠しながら、収めていくというですね DIY をですねこれからちょっとチャレンジしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、それではですね、早速作業の方を始めていきたいと思います。こちらね、助手席がフロントのですね、このエアコン吹き出し口のこの側面ですね、こちらですね、ちょっとねプラスチックの、ね、クリップ外しで、入れていきます。そうするとね、こうはい、こう抜けて、こうやって抜けてくるんですね。はい、もうこれこの3箇所で止まってるだけです。はい、この3箇所ですね、こう止まってるだけ、この3箇所ですね。はい、これ簡単に取れます。はい、次はですね、今度はこのフロントのですね、こちらのインパネっていうんですか、こちらをですね外していきたいと思います。ここでも手が入るので、ここら辺のちょっと、ね、手入れたいと、はい、これ結構はっきり言って簡単に外れましたね。で、こう手入れられるところどんどんこう入れてってですね、はい、こう外してきますね。はい、全部ね、これね、ネジとか使ってませんのでね、はい、簡単にこう外れるんですね。はい、全部ね、こちら見てわかります、こんな感じで爪がですね、かなりの本数、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14本のですね爪が、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14本ですね、こちらのクリップで止まっております。はい、ちょっとね、今まで外したことがなかったりするともっと硬いはずなので、その場合ね、引っ張った時に、どっか傷つけちゃわないようにね、養生してから、取った方がよろしいかと思います。はい、それではですね、次の、段階です。次の段階ではですね、ステレオをですね取り外ししていきたいと思います。はい、それではですね、はい、まずですね、工具紹介なんですけれども、こちらですね、トヨタさんでオプションでついてきてるんですけれども、こうナビなどをですね、盗難防止のため の, マックガードさんっていうね、メーカーさんのですね、ロックナットっていうんですかが、もう受け側の形状もね、全然もう5ミリとか六角とかじゃない特別な形状でできてて、盗難に合わないために、こういったものが作られております。これをですね、シムの位置の工具 の, エクステンションの先にはめてですね、さらにこちらラチェットですね、こちらを装着いたしまして、左回しでね回していきますね。これね、合うところが、360度回して1箇所だけ合います。で、そこでこう合ったところで回していきますね。そうするとね、簡単に外れますけど、これをね、例えば他の工具で外そうと思ってもなかなかこれ外れないんですね。昔ね、私ね、これをなくしてしまったものをですね外すのに、ラジオペンチですとか、いろいろね、コマをね、ここね、こちらをね少し削ってね、ちょっと六角にして、なんか他のコマ入んないかなと思ってやってみたんですが、結局できず、
結局ここをドリルで穴開けて、取ったっていう苦い経験があるんですね。ですからね、必ずこういったのね、なくさないようにね、してもらって、これがね、ちなみにこの車の場合、ここと、ここの2つについてるんですね。あとは、普通の10ミリがこうついてるわけですね。4本ね、やっとけばもう完璧だとは思いますけれども、実際ね、盗難に遭うときっていうのは、このナビだけ盗難に、ナビだけ被害を受けるわけじゃなくて、ドアとか窓ガラスとか割って、侵入されてっていうことになりますのでね、もう本当ナビだけでないというね、そういうことする輩がいるっていうことにね、やっぱ信じられませんよね。はい、すいませんね、ちょっと余談でしたけれども、そしたら今度こちらですね、こちらね8ミリですね。これで外してきます。はい、もうね緩くなったら手で外しますね。はい、よいしょ。はい、それではですね、次の、ネズも外していきたいと思います。よっ、はい。なかなかね、こういった作業ね、大変ですけれども、自分でねやればね、本当よそでね、よそさんというかお店さんでね、高い工賃払ってやってもらうのとはね、もうほんと0円でね、プライスレスでできるわけですからね、チャレンジする価値はありますね。はい、ですね、こちらも、ロックナットになってますんで、こちらの方も外していきます。はいはい、あ、はい、もう外れましたね。はい、ちょっとこれね、マグネットでね、これ結構ね、マグネットで便利なんですね。結構奥のところにね、あるネジを取るのにはもう最高のツールですね。また今度じゃあこれはツールレビューで、ね、いたしますのでね。はい、これでステレオがドンと外れるわけですね。ちょっとね、今回ね、ハンダ付け作業も行うので、全部ね配線の方外していきたいと思います。はいはい、一個ずつね丁寧に、傷つけないように外していきますね。はい、大体ね、必ずカップラーはね、押す場所がついていて、そこを押して抜いてあげることですね。よいしょ、ちょっと取れにくいところもね、やっぱ若干ありますけれども、はい、こうやって必ずね抜けますのでね。はい、よっ、硬いですね、でもね、なかなかね、よっ、はい、だいぶ抜けてきました。それにしてもやっぱね、メーカーナビですけど、本数がやっぱ尋常じゃないほどいっぱい入ってますね。よっ、確かこれ ETC も連動だったかな。ね、やっぱそう、連動が多いとやっぱ本数も多くなりますね。よいしょ。よっ、これはどうやって入ってるかな。これ下ですね。はい。これはどうかな。あ、これはこうか。よいしょ。はい。だいぶ抜けてきましたけど、まだもう少しね、ありますね。これはどのように、あとこのメインですね。これと、よっ、よっ。ちょっと硬くて抜けませんね。よっ。はい、抜けました。あとはですね、このアンテナね、このアンテナとかはね、ちゃんと順番ね、覚えてないといけませんね。1、2、3。はい、順番ではまってますね。これが1。ちょっと抜けにくいですね。ちょっと爪が入りにくい。よっ。ちょっとね、ちょっと抜けにくいんで、少しマイナスドライバー持ってきます。少し中断して、ちょっと道具を持ってきますのでね。はい、少しお待ちをいただければと思います。はい、工具ちょっと持ってきました。ちょっとね、抜けにくい時にはですね、この工具、今これ使うとあれかな、楽に抜けるかな。ちょっとこっち側にしよう。はい、あ、簡単に抜けました。これね、こういったカプラーをですね、取り外すのに特化したツールなんですね。KTC さんから出てるんですけれども、
またね、これは今度レビューしますけれど、これも本当にね、こういった手の入りにくいところ、こういうところにさっと入れてですね、掴んで抜くと、こんな感じできますね。はい、刺すのはね、つけるのは楽なんですよ、これ。だけど抜くのは大変。皆さんもね、そういう経験ないでしょうかね。このカプラーっていうのはね、なかなか抜けなくて苦労するというね。はい、この押すね、ちゃんと押して引くという感じなんで、なかなか手がね、思うようにそう動かないんですよね。はい、これでね、抜けました。ただもう一箇所ですね、アース取りしてあるので、ここをちょっと抜いていきたいと思います。あ、カプラーを外せばいいか、ここ。失礼いたしました。はい、ここのカプラーをね、外せば、はい、終了です。はい、ちょっと時間がかかりましたけど、ステレオ外れました。それではですね、作業を行う前に確認ですね。何を確認かと言いますと、いわゆるこのドライブレコーダーっていうのはですね、電源を取るのがアクセサリー電源、いわゆる鍵を挿して、これは鍵は差すやつじゃないですけど、鍵を差してオンになる手前の状態のラジオとかが入る、キーを1個ひねった状態ですね。こちらの時に電源が入るところの電源が欲しいわけですね。ですから、このシガライターっていうのはそういうところの電源なんですね。それと同じような電源を、このシガライターから取るとみっともないということで、裏で取りたいと。そういうことをしたいものですから、わざわざここを開いて、アクセサリー電源とアースを取りたいと、そういうことなんですね。その電源の確認をしたいと思います。はい、そうしましてですね、一応、これは虎の巻なんですが、こちらのですね、ハイエース版、こちらのですね、ちょっと配線コネクタの説明図が載っている冊子をですね、ちょっと取り寄せておりまして、結局ね、これ、どれがそれかって言いますと、これ、この青いのがですね、メインハーネスとなりますね。はい、この絵で言うと、この向きですね。はい、ごめんなさい。この向きですね。はい、これですね。ここなんですけれども、このですね、ここ見ていきますと、この3番がアクセサリー電源で、7番が、アースですね。つまりこの3番と7番、こちらでいう上の1、2、3番、ここですね、ここと7番ですから、1、2、この僕の親指の爪のところですね、これがアースで、アクセサリーは、ここの爪のところ の配線になります。でですね、簡単にやるには、青とか赤いタップのですね、ので電源取りで、それがアースです、電源取りのですね、タップでやったりするんですけど、やっぱあれってあんまり信用できないんですね。接触が悪くって、画像が止まってしまったりなんだりっていうのがあるもんですから、ちょっと今日はね、DIY ってことでもね、ありますので、ちょっと面倒ではあるんですけれども、ハンダゴテを使ってですね、配線をつけていきたいと思っております。はい、少々ね、時間かかりますけれども、ちょっとそういった作業を今からやってきますので、ちょっと用意してですね、ちょっとまた場面変わりますので、よろしくお願いします。はい、それではですね、次の段階で、今日はですね、ハンダ作業をいたしますのでね、この辺は新聞紙とか、なんか他のね、熱である程度耐えられるものをこちら養生してですね、車の他の部分を保護するようにしたいと思います。加工する配線はこちら、青い、カプラーですね、こちらになりますので、この、配線の作業を及ぶところにはですね、新聞紙を、つけるようにしたい、こんな感じに します。はい。それではですね、ちょっと次段階に入りたいと思います。はい。それではですね、こちら、ドライブレコーダーですね。こちら箱から出した、パッケージから出したですね、ものになります。そうしますとですね、こちらが、ドライブレコーダー本体。で、これが取り付け具ですね。
で、これ配線、普通ですとこちらシガライターですね、電源取るような形になってますね。はい、こんな感じ、シガライターから取るようになっておるのですけれども、正直これではちょっとね、シガライターのところがごちゃごちゃしますので、それを回避するためにもうこちらからですね、直接、電源を取ってしまおうと、ACC、アクセサリー電源取ってしまおうということですね。はい、それからですね、手順としましては、まずはですね、1儀目、それから、貼り付けで配線して、最後ここつなげるという形にしていきたいと思います。はい、それではですね、こちら、ドライブレコーダーのですね、取り付け具をですね、取り付けステーっていうんですかね、それをつけたいと思います。はい、まず軽くね、こちらで脱脂をしてですね、あんまりね、バーツクリーナーで拭かないでくださいって書いてありましたけどね、なんでですかね、なんか、だからといってなんか付属して、クリーナーがついてるわけではないのに、そうやって書いてありました。はい、それでですね、私ね、いつも、こういう貼り物するときにね、使うのが、こちらのですね、なんていうんですか、揮発剤というか、まあ、プライマーみたいなものなんですけれども、これね、ちょっとプロの方に、これ使うとね、結構両面テープが、強力になると、普通の両面テープが 3M 並みになるよっていうことで聞いたものですから、それ以後、これを使っております。ちょっとまたね、これはツール紹介で紹介したいと思いますけれども。こう一応塗る、貼る面にですね、一応まんべんなくこう塗るような形ですね。はい。はい、こんな感じでですね、ちょっとこちらを軽く塗っておきます。で、ちょっと液体なのでね、これ少し乾くのを待ちます。で、実際貼り付けたい方向はこんな形になるんですけれども、まあ、下の線をここの網の一番下に合わせるというふうにしたいと思いますね。で、基本こちらの、それこそ 3M ですね、両面テープが付属されてますので、こちらをつけていきたいと思います。でですね、取扱説明書、このドライブレコーダーのですね、説明書を見ますと、こちらのようにですね、フロントガラス上部からフロントガラス全体の 20% 以内に取り付けてくださいと。これが意外と厄介ですね。一応この機械の下まで見て、ここから 20% っていうことですから、かなり上目につけないといけないわけですね。はい、ですから本当はちょっとこの網目を避けたかったんですけど、取り付け具はこちらの網目にして、本体がちょうど網下のところに来るようにしたいと思っております。はい、それでですね、さらにこれ取り付け具つけるときはこちらに書いてあるんですけれどもね、本体は取り付けず24時間以上放置してください。ですから今から一回ここ貼り付けます。そしたら、他に進められる作業をして、本体はまだ付けずにいるという形ですね。そういう形を取りたいと思います。はい、それではですね、まず簡単なところで、こちらですね、こちらの方ですね、貼り付けをしていきたいと思います。まあ、もちろん接着ですからね、これ何度も同じような、ところにつけると、粘着がね、弱くなりますのでね、それだけは避けてということですね。あ、ただすいません、こちらにもね、先ほどのね、この軽く脱脂した後にですね、さっきの液体をつけていきたいと思いますので、はい、軽く脱脂ですね。その後にさっきのこちらのですね、強力になる液体をですね、つけます。で、これが乾いた頃に先ほどのシールをですね、つけるようにしますのでね、無理に拭いて乾かすとね、溶剤がね、取れちゃいますのでね、ちょっと軽くこう乾かすように。もうすぐこれ結構ね、揮発するんでね、すぐ乾きますので、はい、こんな感じになりましたらね、もう貼り付けたいと思います。はい、よいしょ、あんまりね、指紋とかね、つけないように。
こんな形ですね。よいしょ。もう一回で決めちゃわないとね、いけませんね。少しちょっとね失敗しちゃいましたけど、こんな感じですね。でこの向きですね、この向きでつけていきます。こうつける時も勢い大事ですね。あのエイみたいな感じでねつけるあの方がうまくいったりしますね。まごまごしてると2度3度ということになってしまいますね。はい、こんな感じで貼り付けは一応終了ですね。はい、これ24時間養生したいと思います。はい、でね、先ほどちょっとねプライマーがちょっと余分に出たところね、こういうのでちょっと拭いときますね。大事ですねこういうのね。はい、実際にカメラが当たるところだとね、あの映像がね、あの接着剤のね、あれで邪魔しちゃいますのでね。はい、一応こちら、貼り付けは完了と。でそうしたらですね、これはもう本体と後でくっつけるのということで、まあ今はもうこれはここの作業は終了というか、そんな感じですね。そうしましたら次はですね、ハンダ付け、こちらをですねやっていきたいんですが、その前に配線通しですね、配線通しやってからハンダ付けですね。はい、じゃあちょっとまた次の工程いきます。はい、ではまずちょっと仮付けですね。こちらがまず付けてやって、ここスライドでね、入ってるんですけれども、こんな感じで入れます。はい、カチャッ、これカチャッっていうまでねやってくれれば。で本付けじゃないですから、まあ大体こんなところだろうっていう場所に、設置をまずします。まあこんな感じですよね。でそうしましたら、この電源取りのね、この配線をこちらに、挿しますね。はい、でですね、昨日私ね、ちょっと勘違いしてまして、この商品に関してはね、こここれもう僕ここで切って ACC 電源つなげようと思ったんですけれども、実はそれはダメということが、今日タカ君に指摘されて、分かりました。というのがですね、こちらの本体 5V 欲しい、5V 欲しいんですけれども、実際直でつなげると 12V いっちゃうわけですね。で実はこの中にですね、12から5に変換するですね、まあものが入っておりまして、これを生かしたまんまでないと 12V がこっちに行っちゃうと、いずれオーバーヒートしてしまうということになるもんですから、これは生かしたまんまということですね。でまあちょっと後で加工するんですけれども、これね、ちょっと他社から取った、車から取ったシガライターですね、これをまあ普通はつなげてね、あれするんですけど、こっから、アクセサリー、アースというふうに取りたいので、まあこれちょっとね後からもう一回やりますけれども、一応これはここは切らないように、これは生かしたまんまでということになりますので、はい、それではですね、ちょっと配線隠していきたいと思います。はい、それでですね、ちょっとね、まあこう上に行っていくんですけど、大体ねこれ配線っていうのはちょっとこうね、年間四季を通してこう暑くなったり寒くなったりでこう出てきちゃうやつあるもんですからね、これわざと抵抗をね作ってあげるためにこうテープ巻いて、入れてあげるようにします。はい、まあね、できればパッツンパッツンな方がいいんですけど、ここね ETC もちょうど入っちゃってるもんですからね、よっ、ちょっと下くぐります。よいしょ、こういったね、映ってます、いいですか。はい、いいです。はい、そしたらですね、こういったね、
クリッパー寿司などのツールなどを使ってですね、押し込めてあげると。結構ね、この中が狭いもんですからね。でもあんまり、外に置きすぎるとやっぱ出てきちゃうので、しっかりこう中に入れてあげることですね。はい、でハイエースの場合ね、作りがここね、ちょっと下にしてあげるとここ開くもんですから、よいしょ、ここねしっかり入れてあげないと後からもうほんと出てくると、入れるの引っ込めるのが大変ですからね。はい、さっきのね、テープ巻きはね、15センチとか20センチごとでですね、こうはみ出ししないような細工はしといた方がよろしいかと思います。これをねちょっと一周こう張り巡らしていきますので、ちょっとこれ尺長くなっちゃいますのでね、ある程度やった段階でまた、カメラ回したいと思います。はい、こちらですね、配線今通しました。でですね、実際 こちらまでがこの製品のシガライターですね、までなってるんですけど、こちらですね、一応ちょっといらない車両から取ってきた、シガライターですね、これ、一応こうつけて、これからこちらの配線をアクセサリーとアースに落とすんですけれども、もうこれはですね、ステレオ裏でごちゃごちゃすると取れる可能性があるので、これもちょっとテープでぐるぐる巻きにしてですね、グローブボックスの裏に持ってきたいと思います。はい、そこまでですね、尺を流しちゃいますとね、すごい長くなっちゃうので、これはね、今、やり終えてからもうそのまんまですね、こっちのハンダ付けの方の撮影に入っていきたいと思います。はい、それでは次の場面に移ります。はい、今こんな感じでミイラ状態にしましてですね、これをもう、こっちのグローブボックスの方まで引っ張ってしまうようにいたします。はい、それでですね、こちらで配線をまとめておきますので、これはまた割愛させてもらいます。はい、それではですね、次はハンダ付けの場面になります。はい、はい、それではですね、今回のメインのハンダ付けやっていきたいと思います。よいしょ、こちらですね、ちょっとね、配線を向くのにちょっとね、この、カバーがね少し邪魔なので、ちょっと切り込み入れちゃいます。はい、くれぐれもね配線切らないようにね、よくやっちゃったりするんですよね。はい、そうしましたらですね、ここの灰色、これがね、ごめんなさい、アクセサリーですね。そうですね。はい。それから、こちら1、2、3番目。このですね、黒白がアースですね。はい。それではですね、ちょっとね、そうですね、こちら、アクセサリーとアースですから、はい、まずね、つけるところの配線をね少し向いてあげますね。他にもねツールはあるんですけれども、ちょっと今日持ってるツールは私これしかないものですから、ここでね少しこう、ちょっとあれだな、もう少し狭めて、広がっちゃうか、よし、はい、これね、ちょっと向くためのツールなんですけどね。よっ。あんまりね、強くやりすぎるとね、線切っちゃいますんでね。それはそれで問題なので。はい、こっちも一箇所ね、こう切れ目を入れます。そうしましたら、ここをね、ちょっと向いちゃいますね。よいしょ。よっ、このね皮だけをとるようにねしたいと思います。よいしょ、ちょっと取れにくいですね。あんまり強くやるとね配線切っちゃいますんでね。よいしょ、こんな感じですね。よっ。
はい、はい、ちょっとね取れにくいね、ちょっとね炙ります。ちょっと熱いの我慢して、あ、いやいや切っちゃいましたね、すいません、切っちゃいました、切ってはいけないと言ったのに切ってしまいました。これはねでもねハンダ付けすれば全然問題ありませんので、ちょっと切ってしまったところはしょうがない、ハンダ付けをしたいと思います。よいしょ、皆さんはくれぐれも切らないようにお願いしますね。はい、すいません、それではですね、これねちょっとね、ハンダ付けする前にね少しこうつけといてあげると、ノリが良くなるというやつですね。はい、でここはアースなのでこの赤いのにもこれつけてあげます。それでですね、もうアースの方もね、ここが、白黒がアースなのでこれも切りたい、ちょっとね、配線を向きたいと思います。はい、あんまりやっぱやりすぎ注意ですね。ちょっともう、できた段階でもう早めに、熱入れ炙って取ってあげるのがベストですね。はい、ちょっとねもう少し炙ります。ちょっとなかなかすいませんね、うまくいかなくて。よし、ちょっとねこの熱いのを我慢して取るのがコツなんですけど、よっよっ、ちょっとなかなかうまくいきませんね。ちょっとさっきのちょっとね、切っちゃったんでね少しトラウマになってますね。はい、よし、もうちょっとで取れますね。あんまりね炙りすぎてもねまたね線を傷めちゃうんでね、よっ、こっちの方はねもうちょいで取れます。はい、あ、こんな感じでね取れましたので、こっちがね、アースになります。はい、うまくいった方からね、じゃあまずちょっとハンダ付けを行っていきたいと思います。ちょっとこれもねこのペーストつけてあげて、はい、それではですねまずハンダですね、こちら、つけるね配線にもまずちょっとこうもうあらかじめちょっとつけておいてあげますね。よ、こんな感じでですね、あらかじめこっち、ハンダをなじませてあげます。そうしましてですね、これはアースですから、この黒い線ですね、この黒い線をこちらの方もですね、少しですね、ペーストをつけてあげて、こちらにも、ハンダを、つけてあげるんですね。なるべくこうまっすぐしてあげてですね、このような形で、ね、他にもねもっといいやり方あるよってね言われちゃうかもしれませんけど、私いつもねこのやり方でやってますね。はい、こんな感じでですね、あ、もうちょっとですね、すいません、ちょっと全体をハンダで、固めてあげるような形ですね。もうちょっとやります。はい、こんな感じですね。でこんな感じになりましたら、先ほどのですねこのくっつけたい面、これにですね熱を加えてあげますね。で両方が溶けて、ちょっとすいませんね、見えないかな、ちょっと左手でやりますね。はい、でこう合わせたところの時に熱を加えてあげます。お互いのハンダが溶けてですね、くっつくんですね。ちょっと待ってくださいね、
ちょっとなかなかうまくいきません。よっ。はい、もう一回チャレンジでーす。はい。ちょっとね、向きが悪いとなかなかね、今、ちょうど溶けてますね。溶けて冷えると固まりますので、はい。すいません、ちょっとうまくいかないですね。よっ。はい、ちょっともう一回チャレンジします。いいですか。はい、はい、今これでねくっつきましたね。はい、これでくっつきましたね。で、本当はね、伸縮チューブがあればいいんですけれども、通せないね、事情がある場合はもう、黒いテープで、ちゃんと覆ってあげるということですね。はい。じゃあね、なるべくちょっと、しっかりぐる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 巻いてあげてください。はい。よいしょ。特にね、ここの結び目のところですね。はもう熱くで、配線がむき出ないようにねしてあげてください。はい、よいしょ。はい、これで、アースの方はいいです。問題はこちらですね、ちょっと切ってしまったアクセサリーの方ですね。はい、重要なんでね、ここはちょっともう一回、ちゃんとここ向いてあげてくっつけてあげないといけませんね。まずですね、ここをしっかりくっつけてあげること、まあナビが動かなくなっちゃいますんでね、ちょっと失敗しました。はい、よいしょと。それではですね、これにこちらにやはり同じように、ハンダ落としてあげますね。はい、こんな感じですね。はい、でこっちのもう片方の方にも、はい、こんな感じでですね。はい、でここはね、配線がちょっと短くなりますんでね、よいしょ。でここで一回くっつけてあげると、ちょっとここ暑いけど我慢です。はい、すいませんね、ちょっと真剣にやってると無口になっちゃいますね。はい、これでちょっと冷ますのを待ち、冷めるのを待ちます。はい、そうするとほらちゃんとこうくっつくんですね。ちょっとね、冷めるのを待つのがね、ちょっと時間かかっちゃいますけどね。そしたらですね、先ほどのこちらにもですね、ハンダをつけてあげますね。はい。ちょっと長すぎるから少し切りますね。はい。はい、ではこちらのね、赤い方もハンダつけてきますね。はい。たっぷりつけてあげてと。はい、こんな感じですね。はい、そうしましたらね、先ほどのアクセサリーのねところのね、こちらにくっつけます。はい、うまくくっつくといいですけどね。はい、あ、ちょっと待って、うまくいかないですね。はい、なかなか冷えるまでにね、少し時間がかかるんでね。よっ。はい。こ
これでくっつくといいんですけどね。はい、ちょっと熱いですけど我慢ですね。あ、まだしっかりくっついてませんね。ちょ、よいしょ。これで冷えたらどうでしょう。よ。はい、これでちょっと冷やしますね。ちょっとしっかりまだなかなかくっつかないですね。ちょっとすいませんね。ちょっともう少し時間かけてやった方がいいかな。よ。はい、ちょっとね、もう少しちょっとハンダを量を増やします。はい、これで冷えれば多分固まりますね。はい、これでいいですね。はい、ちょっと時間かかっちゃって手際が悪かったですけれど、あんまりね、ハンダもね、めったにやらないもんですからね、すいません、お見苦しい DIY しちゃいまして。ここもね、やっぱりね、一回切れちゃったところなんでね、しっかりつけてやらない、つけて、あげて、ちゃんとですね、こちら、黒テープをですね、しっかり巻いてあげてということですね。よいしょ。はい。こちらちょっともう一重巻いておきましょうかね。ちょっとやっぱ不安なんで。で、まずですね、今ね、配線は済んだので、これであの、あれですね、アクセサリー電源入れた時に、電源が入るかですね、まずはちょっとやってみたいと思います。はい。それでですね、こちらちょっと映しながら、今ステレオはつけてないんですけど、アクセサリーが入れば、ここが光れば問題ないんですね。はい、じゃあちょっと、電源入れてみます。あ、入りますね。はいはい、あ、問題ありませんね。はい、ではですね、一応こちらのハンダ付け、これで問題はなさそうということですね。で、それではですね、また、まあ、ナビがついていたんですけれども、そちらの方を戻して終了という形になります。まあ、外した順番と同じような、手順ですので、そちらの方は省かせていただきます。一応こちらで、まあ、これまだ仮止めですけれどね、ドライブレコーダー、取り付け、終了ということですね。はい、なかなかね、ちょっとお見苦しいね、DIY になりましたけれども、こちらですね、量販店さんでね、5000円でこれをやってもらえるっていうことなもんですから、まあちょっとね、この大変な作業はちょっとめんどくさいなっていうことであれば、頼んじゃうのもお手ですね。まあ僕らはね、あくまでも DIY チャレンジなのでね、こういう手間かかるやつでも一応チャレンジしてみると、失敗しながらもですね、少しずつ前へ進んでいきたいなと思っております。またね、ハンダの使い方とかもね、そんなのじゃないよってね、プロの人とか言われちゃうとは思うんですけれども、ま、我流でやってますので、何分ですね、温かい目で見ていただければと思います。はい、それではですね、今日はですね、こちらのハイエースに、こちらの、ドライブレコーダーですね、をつけるという DIY ですね。で、しかも、シガライターから撮るのではなく、ステレオの裏から撮って、配線は全部隠すという形のものをですね、ちょっと DIY してみました。はい、あとはですね、こちらナビゲーションまた戻すだけで、先ほど取り外したが、映像の逆をやるものですからね、そこはまた省かせていただきます。はい、今日もですね、長々とですね、ご視聴のほどいただきまして誠にありがとうございます。結構ね、ちょっとこれ大変だなとは思いましたけれども、まあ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 、 DIY っていうのはこういうものだというものでですね、ご理解いただければと思います。はい、それではですね、またいろいろチャレンジしていきたいと思いますので、また今後ともよろしくお願いいたします。